濃姫の活躍により織田軍は勝利、上杉謙信は手取川に散った。これにより東方の大敵は甲斐の武田勝頼のみとなった。信長は同盟者徳川家康、北条氏とともに武田征伐の兵を挙げ、再び勝頼を破る。勝頼は真田昌幸の招きに応じ上田城に退却。謙信を失い復讐に燃える上杉軍とともに信長の追撃軍を迎撃戦とした。くだらない抵抗、つまらない復讐、ただあの人が行くのなら。第4話武田殲滅戦、どこまでも。盛況を誇った武田も小城に追い込まれたものよ。全軍に命ず、滅ぼし尽くせ。上野城は終点を掘る。見えない道が思わぬところに繋がっているかも。上杉城、義によって真田昌幸殿にお味方し、我らが主謙信公の御敵信長を討つ。武田から願いった者が撃たれれば味方の士気に関わるわね。敵将、私の前にひれ伏したわ。お見事ですな。上田は守りが固い。私が正面から門を開けよう。一匹は三人の裏切り者、荒山、木曽、小山だよ。天なる恩師、彼ら不義の子に手の負け。俺らの者は上田城を甘く見て。何、こんなところに敵が。敵将、私の前にひれ伏して。それでこそ魔王の頭脳。敵将、私の前にひれ伏したわ。ウーマよ行け。北条一族の野望を背負って。戦にさらなる混沌。敵将、私の前にひれ伏したわ。それでこそ魔王がつまずく。年寄りをいじめるものではないわ。義なき信長め、上田に攻め寄せたが運の尽きよ。対する真田昌幸は軍略の達人。まずかなうまい。内政様、小田原で一揆が起こっております。それは一大事、急ぎ小田原へ戻らねば。見えすぎたけど捨ておけばいい。捨ておかれてはこいつしたわしが困る。真田の兵は
主に似て自分の仕組みを暗がりからの奇襲に気をつけましょう。よりをいじめるものではないわ。だ、門の外から片付けてあげるわ。城内から指をくわえて見てなさい。おのれ裏切り者め、思い知ったか。信長に追い詰められた勝頼には選択肢が2つある。真田昌幸を頼るか、小山田信繁を頼るかだ。勝頼は正解だったので、小山田は裏切っていたから。名のある武士とお見受けいたす。年寄りをいじめるものではないわ。敵将、私の前にひれ伏したの。お見事でございますな。上杉の兵士諸君、世を見せる時は今ぞ。いざ尋常に勝負。私の前にひれ伏したわ。それでこそ魔王の妻ぞ。押して参る。直江山城、天に代わりて釘を打つ。天下の実践天神公の形打たせていただく。あなた、いい加減気に入ったわ。年寄りをいじめるものではないわ。前で釘に味方するとは。さすがなるご活躍。もっと激しくいくわよ。よりをいじめるものではないわ。
城に勝負。年寄りをいじめるものではないわ。上田のすべて鍋切りにしてくれようぞ。そうはさせんよ。見くびってもらっては困る。敵将、私の前にひれ伏したわ。それでこそ魔王が妻ぞ。このままではまずい。援軍を。年寄りをいじめるものではないわ。死ぬと共に果たせ。にかかればこんなもん。私の前にひれ伏した。敵将、私の前にひれ伏した。それでこそ魔王が強い。もっと激しくいくわよ。それでこそ魔王は強い。
見事ですな。武田も雲霞のごとく消え果てるか。敵将、私の前にひれ伏した。さすがなるご活躍。このままではまずい。援軍を押して参る。それでこそ魔王の強さ。私には生きて貫くべきものがある。正幸、天守に不在。天守を探せ。真田のこと何かある。天守には強者こそふさわしい。さあ、軍を侵食し壊してやろう。あなたが現れたって、東条は裏で真田と軍が知る必要はない。立てるんだからな。あなたにできるかしら。
最後の策が破れたな、正幸。まずい、援軍を。我が策をことごとく破るのだな。我が策は土だ。だが真田の意地は土だ。最後に死に花が咲いたか。敵将、私の前にひれ伏したわ。感じてくれた、勝てるくらいだ。